はい、キャンプ歴9ヶ月、コスパキャンプのロミオです。2021年5月に撮影しています。今日紹介していくアイテムはこちら。全キャンプの焚き火シートですね。こちらをちょっと見ていこうと思います。これが一応本体になるんですけれども、この黒い焚き火シートっていうのが、自分はずっと探していたんですけれども、なかなかなくてですね、ようやくここにたどり着きました。かなりかっこいいアイテムになっているので、この後ちょっと見ていこうと思います。値段は2680円ですね。こんな感じで、明細書が入ってました。これが、説明書ですね。耐熱温度が550度のガラス繊維のシートというふうな記載が、あります。ガラス繊維のシートに、シリコン加工を施しているみたいですね。製造は中国と書かれています。こんな感じです。で、ステッカーがまず1枚入ってましたね。おまけですかね。入れ物がこんな感じでちょっとかっこよさげな袋に入ってきました。これが本体になりますね。本体サイズとしては 95×60 の 430g くらい、約そのくらいのサイズになります。こう触った感じ、かなり質感はいい感じですね。黒で、シリコン加工がされていて、チクチクなどもしないで、かなり高級感あふれる感じの仕様となっております。歯止めは金色でなってますね。この糸も金色っぽい糸が使われています。デザイン的にはここの、右下の部分が、全キャンプとなっておりますね。裏面はこんな感じです。裏面もほとんど表面と、変わりなくかっこよさげな感じですね。ちょっと動画で伝わるかは分かりませんが、質感としてはこんな感じです。かなりいい感じですね。結構この焚き火シートといえば Amazon なんかでも1000円以下くらいで売られていたりするんですけれども、800円900円くらいで売られていたりするんですけれども、色がゴールド、あとはシルバー、その辺がメインの色になってくると思うんですけれども、灰とかが落ちたりすると結構黒くなっちゃって、汚れが目立っちゃうような感じになるので、自分はこの黒色の焚き火シートをずっと探していたんですけれども、ようやく見つけることができました。新しくできたキャンプギアのメーカーみたいですね。もともとキャンプやられている方が代表を務めているみたいです。こんな感じのギアがあったらいいなみたいな感じの、ギアを開発して、販売しているみたいですね。これかなりいい感じのアイテムですね。2680円、一応税込みの価格ですね。送料込みとなっていました。Amazon ではですね、これの初期型の1500円くらいのゴールドっぽい色売られているんですけれども、この黒はですね、最近出たばっかりみたいで、全キャンプのホームページから購入することができるみたいです。ですね、自分はその全キャンプのホームページから購入してみました。かなりかっこいいです。値段はそこそこするんですけれども、ロゴスのやつとかだと2200円、コールマンのやつだと2400円くらいで、一回り値段は高くなっちゃうんですけれども、他の人とも被らないんで、かなりおすすめのアイテムかなという感じですね。ぜひ気になる方はですね、URL は一応概要欄の方に貼ってみたいと思いますので、チェックしてみてください。今回はこれで終わっていきたいと思います。ありがとうございました。